こんにちは、七色の扉です。今回はダイソーでの購入品をご紹介します。最初はタイライサージ機能付きタップです。770円です。雷対策のタップは家電量販店やネット通販でも様々な種類が販売されていますが、私はダイソーさんで見つけたのは初めてで、しかもメーカー品なので思わず買ってしまいました。これは壁のコンセントに直接差し込むタイプです。ネットで見ると同じものがプラス1000円や2000円と様々だったので、6個口でこのお値段はダイソーさんらしいと思いました。タップにスイッチがついていますが、集中スイッチなのでオンにすると全ての差し込み口が電源オンになります。電源をオンにしてみるとスイッチの部分とタイライサージ作動中の LED ランプも同時に緑色に光ります。こちらの最大サージ電圧は 3000V です。そもそもタイライサージ機能付きは雷対策としては効果的であっても、直撃による影響は防ぐことはできないです。スペックはこのようになります。一般的なコンセントと同じ合計 1500W 以下での使用になりますので、電子レンジとトースターを同時に使用するなどはできないのでご注意ください。また水や洗剤、殺虫剤、ペットの尿などがかかる場所で使用すると感電や火災の原因となりますので、合わせてご注意ください。我が家でもタイライサージ付きのタップを PC などに使っていますが、夏になると雷の発生頻度が増すので、こちらはまだ使っていない家電に使おうと思います。次はハンカチとエコバッグが 2way で使えるハンカチになるエコバッグです。220円です。最初お店でこれを見た時、ハンカチ？エコバッグ？って思いましたが、ネットで調べてみるとこのような製品がすでに販売されていて重宝しているみたいです。私はブラックのギンガムチェックを買いましたが、他のチェック柄もあり、ギンガムに関してはネイビーもありました。カラーやデザインからも男女問わず使いやすいと思います。折りたたんだ状態では正方形ですが、広げると長方形です。サイズは縦 35cm×横 25cm、 耐荷重は約 1.5kg です。 500ml のペットボトルが3本は入るサイズ感なのですが、耐荷重からすると2本までが無難です。持ち手が邪魔にならないような作りでついています。ハンカチとして折りたたんでも持ち手部分は気にはならないです。ポケットにも入るサイズなので、ちょっとしたお買い物であれば 2way な分荷物がかさばらない点はアイデアとして素晴らしいと思います。使う人によっては主にハンカチとして、究極はエコバッグに、またはその逆になるかと思いますが、一つあると便利そうなハンカチになるエコバッグです。次はバルクン防虫キャップです。2個入り110円です。もうすでに買って早速1個使ったので、手元には1個だけになっています。こちらはエアコン排水ホース用です。中に網目が見えるかと思いますが、このメッシュに虫除け成分が配合されているので、白いプラスチックの部分とのダブルブロックになり、小さな虫の侵入も防いでくれます。このメッシュですが、我が家の網戸の網目より若干小さな網目でした。虫除け成分の効果の目安は設置後1年です。取り付け方は室外機の蛇腹部分をキャップに差し込むだけです。ホースに接続部がある場合は蛇腹部分でまっすぐにカットしないと取り付けはできないです。対応しているホースは内径 14mm もしくは 16mm に限られています。キャップ自体のサイズは四角い部分では縦 26mm かける横 29.5mm、 奥行き 32mm です。この防虫キャップはセリアさんやキャンドゥさんでも見かけました。私は小さな虫の侵入を防いでくれることに期待して買ったバルクン防虫キャップです。
次はキッチンラベルマーカーです。日本製で110円です。食品保存容器などにラベルシールを貼ってマーカーで文字を記載しても洗って繰り返し使えるというものです。内容はピンクのマーカー1本とラベル5枚です。このラベルのもう一つの魅力は電子レンジ加熱や冷凍保存もできます。ただ電子レンジを使用する場合、電子レンジに対応する容器に貼らないといけないので、その点は注意が必要です。洗うときは40から45度のお湯で中性洗剤をつけて洗うと文字が消えます。もしお皿や台にインクがついても、ぬるま湯で中性洗剤をつけて洗うとインクが落ちます。こちらは直接食品には書かないようご注意ください。キッチンの消耗品が並んでいるところにありましたので、気になる方は探してみてください。次は2種類の湿気取りです。それぞれ110円です。どちらも隙間用ですが、一つは炭入りで、もう一つは押し入れ用です。湿気取りは容器に水がたまるタイプもありますが、こちらは吸った湿気をゼリー状に固めるタイプのものです。中身の詰め替え用も販売されていました。どちらも連結できるタイプで、吸湿量は 150ml です。私は初めて使うため、使い勝手がわからないので、とりあえず1個ずつ買ってみました。捨てる時も中身だけなので、ゴミが少なくなるのは嬉しいです。使用の目安は押し入れだと 2,3 個、下駄箱だと 1,2 個です。使用期間は約2ヶ月です。炭入りの方は衣類や比較製品、布団などに液やゼリーがつかないようご注意ください。付着した場合、速やかに水洗いすることになりますが、放置するとシミなどの原因になります。炭入りの方は下駄箱に、もう一つはクローゼットに早速使ってみようと思います。次はイヤリングコンバーターです。それぞれ110円です。ピアスをイヤリングに変えるアクセサリーパーツなので、アクセサリー売り場ではなく手芸コーナーで販売されているものです。2個入りゴールドと4個入りシルバーを買ってみました。どちらもバネ式です。比べてみると2個入りの方が広めです。4個入りのシルバーの方をつけてみるとしっかりと止まりましたが、私にはちょっと耳が痛くて、どちらかというと耳たぶが薄い人向けのように思いました。使い方は簡単で、コンバーターの穴にピアスを通して止めるだけです。ピアスは 3COINS さんのもので、ゴールドでもシルバーでも使えるようにと、中間的なカラーのシャンパンゴールドを選んでみました。実際に刺してみると結構硬くて、ピアスが外れそうにないぐらいしっかりとしていますが、抜き差しを繰り返しているうちにキャッチ部分が緩くなるそうなのでご注意ください。可愛いピアスだけど耳に穴を開けたくないという方向きのイヤリングコンバーターです。